はい、こんにちは、白亀です。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。本日はですね、ワンちゃんの散歩に来ております。そこでですね、S5M2 の動物瞳認識、この辺をもう一度確認してみたいと思います。はい、前々回の動画では動画でのね、瞳オートフォーカス、動物瞳 AF の確認をしました。ということで今回はですね、スチール撮影での動物瞳認識の確認をしたいと思いますので、ぜひよろしくお願いします。はい、使うカメラはもちろん S5M2 で、使用するレンズはシグマの 70mm、200mm、2.8 DGDN です。まずはね、1枚撮りからやってみましょう。はい、単車でのね、1枚撮りでの撮影をやりました。まあまあね、瞳にピントが合ってたような合ってないような、そんな感じで、実用的にはね全然十分かなと思いました。次に連写でねやってみたいと思います。中速のね連写でやってみたいと思います。
はい、次は連射の H で、メカシャッターの高速連射ですね。で、試してみたいと思います。
はい、いかがだったでしょうか。動物瞳認識、完璧ではないんですけど、まあまあな感じで、実用には十分かなと思いました。動物瞳認識のスチル撮影の、確認を終えたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。白亀でした。さようなら。